As to missing link, English Britannica writes that it is hypothetical extinct creature halfway in the evolutionary line between modern human beings and their anthropoid progenitors. And also it writes, today it is recognized that the relationship of modern humans to the present anthropoid apes, for example chimpanzees, is through common ancestors rather than through direct descent. These ancestors have yet to be identified, but ape hominid divergence may have occurred 6 to 10 million years ago. ミッシングリンクについてブリタニカは次のように書いています。現代の人間とその類人猿の祖先の間の進化の途中にある架空の絶滅した生き物を言うということなんですね。その架空の生き物はまだ発見されていないというわけです。続いてその中には次のようにあります。今日現代の人間と現在の類人猿、例えばチンパンジーなどとの関係は直接の効果ではなく共通の祖先を介していることが認識されています。これらの祖先はまだ特定されていませんが、類人猿の分岐は600万年から1000万年前に発生した可能性があります。と、広志林、浜松市、ジャパン。わかりやすく言うとですね、チンパンジーなどのような類人猿から人間に進化したのではなくて、類人猿は類人猿ですでに進化してきた結果であるというわけです。で、類人猿の祖先と人間の祖先は遠い600万年から1000万年前の、つまり架空の動物から分化して、そして現在の人間になったというわけです。その架空の動物から人間への、つながりですね、リンクというものは未だ発見されていないというわけです。ところがですね、現在の白人はですね、今からたったの8000年、600万年とか1000万年とかという長い年月ではなくてですね、今からたった8000年前にこの地球上に現れたと言われています。となると、その白人は一体どこから来たというのでしょうか、ということになります。Wikipedia English writes about the origin of white people that in the 18th century, the prevalent view among European scholars was that the human species had its origin in the region of the Caucasus Mountains. This view was based upon the Caucasus,being the location for the purported landing point of Noah's Ark, from whom the Bible states the humanity is descended, and the location for the suffering of Prometheus, who in Hesiod's myth had crafted humankind from clay.起源についてウィキペディア・イングリッシュは次のように書いています。18世紀にヨーロッパの学者たちは、白人の起源はコーカサス山脈周辺にあると考えるようになった。こうした見解が生まれた背景には、コーカサス山脈周辺が、つまりは例えばノアの箱舟が
着陸した都市であることや、人類創造の神話に出てくる土地、さらにはプロメテウスが鎖でつながれた土地があることなどが挙げられている。ギリシャのヘシオドスの神話によれば、人間はプロメテウスが泥から作ったと言われている。広し林、ヘメメシティ、ジャパン。場所、地名を確認しておきたいと思います。中央やや左寄りに黒海、右寄りにカスピ海があります。拡大しました。上の白い山ですね、左上から右下に流れている山がエルブルス山です。その下にファバムリ山があります。プロメテウスが鎖でつながれた山と言われています。そして下にアラアラート山があります。ノアの箱舟でよく知られたアラアラート山です。そして私がエデンと判断したエリズルム、エリドゥ、エレジウムが左下にあります。で、今左上に皆さんにご覧いただいているのがファバムリ山です。そして右下がフェルナンド・コルマンが描いた絵です。カインが神の呪いから逃れるために逃げていく絵ということになりますが、その絵の右上にですね、奇妙な山が描かれています。この山と左のですね、ファバムリ山が形が似ているという点に注意してください。これは偶然の一致なのかということになりますけども、フェルナンド・コルマンはフランス人の画家、なおかつこの絵はですね、1880年に描かれています。そしてその絵の中には、場違いなという表現の仕方は適切ではないかもしれませんけれども、場違いな一人の女性がこのように描かれています。この女性は周囲の人間たちと比べるとですね、明らかに白人種ということになります。つまりフェルナンド・コルマンはですね、このような形でひょっとしたらひょっとして、つまりは白人種は後になってですね、つまりカインの後に作られたということを示唆しているのかもしれません。またどうしてフェルナンド・コルマンはこのようなことを知っていたかということになります。プロメテウスとカイン、そしてアワン、そしてこの絵ということになります。その先に白人種の起源の謎が隠されているのではないでしょうか。続く動画は白人種の起源について考察を加えたものです。どうかご覧になってください。Wikipedia English writes about Caucasoid as follows. Caucasoid is a name which designates one of the major geographical varieties of human beings, including peoples of Europe, Africa, the Near East, India, etc., who are generally characterized by tall stature, straight or wavy hair, etc.
loosely calls a white race, although it embraces many peoples of dark skin color. The appellation Caucasian for the grouping was popularized by Johann Friedrich Blumenbach, who named it after the category archetypal skull, a cranium of a woman from Georgia in the Caucasus region. It is widely consented that Caucasoid was born around somewhere between the Black Sea and the Caspian Sea.コーカソイド、つまり白人種は、黒海とカスピ海の間のどこかで生まれたと言われています。今日はその謎解きに挑戦してみます。広し林、ハママシティ、ジャパン。Since the early beginning days of human history, we humans have been visited by extraterrestrials from outer space, mainly by three people, people from Nibiru, people from Mars, and people most probably from Arcturus, according to Charles Hall, a scientist who worked with a race of human-like extraterrestrials, so-called theTall Whites during a two-year duty assignment at Nellis Air Force Base from 1965 to 1967. Here in this video, I show you how we humans have been visited by those people, being based on my hypothesis. この動画の中では、私、林博士の仮説に基づいて地球の人間がどのように外惑星人たちによって訪問されてきたかを説明します。ニビルからやってきた人々、次に火星からやってきた人々、そしてトール・ホワイトです。ネリス空軍基地で働いていたチャールズ・ホール氏は、そのトール・ホワイトはアルクトゥルス星から来ている、あるいは来ていたのではないかと語っています。広し林、ハママスリー、ジャパン。最近の研究によれば、いわゆる白人種と言われる人種の人たちは、今からたった8000年前にこの地球に生まれたということが分かっています。たったの8000年です。で、その場所はどこかということなんですけども、黒海とカスピ海の間らしいということまで分かってきました。コーカソイドと呼ばれている人々がその人々です。で、そのコーカソイドはですね、今も言いましたように黒海とカスピ海の間でどうやら誕生したらしいということです。で、この辺りを拡大してみます。ちょうど中央辺りが、左側が黒海、そして右がカスピ海ということになります。この赤い丸をつけた辺りでどうやら生まれたということになります。で、皆さんをその場所に案内します。で、黒海とカスピ海ですね。で、この黄色いラインですけども、この黄色いラインはですね、実は UK のサン・アッパス・ジャイアントと
ルンビニをつないだラインです。そしてやや左下にあるのが、言うまでもなく聖山中の聖山、エルブラス山です。ヨーロッパ最高峰の山です。エルブラス山ですね。こういう位置関係にあります。どうやらこの辺りで白人種は生まれたということになります。これがそのエルブラス山です。あのノアの箱舟でよく知られたアララート山はこのエルブラス山の南の側にあります。で、なぜサンアッパスの巨人なのかということを簡単に説明しておきます。この黄色いライン、右下から左上に伸びている黄色いラインはルンビニから引いてきたラインですけども、このラインはこの部分と正確に重なります。つまりこのサンアッパスの巨人は正確にルンビニの方向を示しているということになります。そして一方、ルンビニ、つまり仏教のメッカであるルンビニですけども、このルンビニのこのランドマークに注意してください。左上から引いてきた黄色いラインが UK のサンアッパスジャイアントから引いてきたラインです。そしてこのランドマークの横線に注意してください。西、つまり左の方に行きますと正確にメカカーバを示し、右、つまり東の方に行きますと正確にイースター島へとつながっています。寸分の狂いもなくつながっていますから、皆さんもぜひ試してみてください。そしてこのメカカーバのラインと、UK のサンアパスジャイアントのラインの間の角度はほぼ 45.00 になっています。つまり偶然ではありえない位置関係ということになっていますが、ではその黄色いライン上に何があるか、このラインを追いかけてみます。右の方に見えるのがカスピ海です。左の方がエルブラス山ということになるわけですけども、このラインをですね、UK のサンアッパス巨人の方に向かって進んでみます。で、何か遺跡らしいものがあるのかなと思いまして、追っかけてみましたが、何もないようですね。それらしいものがあればビンゴってことになるわけですけども、どうやら白人種はですね、この辺りで生まれて、そしてヨーロッパ全域に広がっていったということになります。そしてその白人種もですね、いろんな白人種に分類されるということです。やがて前方に見えてきたのが黒海です。黒海の北端ということになりますね。で、この辺りでどうやら白人種は生まれたということになっています。で、位置が正確には特定できませんけども、私林浩氏はこの黄色いラインはその場所を示していると判断しています。黒海が見えてきました。で、この辺りで白人種は生まれたということですけども、特に目立った遺跡のようなものは見つかりませんでした。で、結論ということになりますが、ここで重要なことは、白人種、いわゆるホワイトレースと呼ばれている人たちがエルブラス山の北側、黒海とカスピ海のどうやらその間あたりで生まれたらしいという事実です。その事実と今まで私が調べてきたいろいろな事実と重ね合わせてみますと、いわゆる神々の歴史といいますか、神々の謎を解くことができるのではないかと考えています。古代においてどうやら私たちが神々と呼ぶエイリアンはこの辺りで人間を品種改良したということになるのではないでしょうか。と同時に、他のですね、世界各地の謎とも深くこの場所は結びついているということになります。 Bye for now.
correction of a mistake 間違いの訂正延期つまりプロメテウスの正当な息子はマルドックです。延期が泥から最初に作った子供つまりハイブリッドがアダパーです。旧約聖書の中のアダムです。ギルガメッシュ叙事詩の中の延期ドゥは延期の息子という意味ですがアタパのことではありません。マルドックのことでもありません。間違いをここに訂正しておきます。Hello, this is Kei Miya and Hiroshi Hayashi, Japan. Mystery of Tall Whites or Nordics. When did Nordics come to this planet, the Earth?トールワイトはいつ地球へやってきたのか、まあ、それについてケミヤさんが大変興味深い資料を送ってくださいました。まず地球の歴史を振り返ってみたいと思います。まあ、フラマズダがいて、そしてエンキ、エンリルですねがいて、そして、まあ、人間の歴史が始まったわけであります。が一つ問題があるんですね。いわゆるトールワイトはいつ、どのような形でこうした人間の歴史の中に混入してきたかということなんですね。で、調べてみますと、ギリシャ彫刻にそのヒントがあるように思います。ギリシャ彫刻に表されている、まあこの像はですね、まあ等身大のエイリアンの姿であるということは、まあたびたび申し上げてきましたけども、まあどう見ても、なんて言いますか、アジアっぽくないんですよね。まあギリシャ人というよりはむしろ、いわゆるノルディックに近いわけです。まあ右側ですね、まあギリシャ人だと言われてますけども、どこか東洋的な雰囲気を残しているわけです。しかし、ギリシャ彫刻に表されている、まあ、顔はですね、ノルディック、北欧系なんですね。どうしてギリシャ彫刻の、まあ、神々がですね、どうして北欧系なのかという問題が、まあ、残っているわけです。で、まあ、このギリシャ彫刻を見ることによって、つまり、まあ、トールワイトが、ギリシャ彫刻として表現されていると。そういうふうに考えていたわけです。で、それについてですね、ケミヤさんの方から Ancient Origins の記事を紹介していただきました。白人種はたった8000年前に生まれたというのです。まあ、8000年というと遠い昔のように思う人も多いかと思いますけども、この地球全体、宇宙から見た場合ですね、まあ、本当に、まあ、瞬間なんですよね、まだ。ほんの、まあ、昨日、一昨日という時代にですね、白人が突然生まれて、そしてヨーロッパ全土に広がっていったというわけです。謎ですね。まあ、この論文がですね、まあ、はっきりとは言ってませんけども、驚くべき内容であるってのことをどこかで書いています。青い目のブロンドの白人はいつ、どのようにして生まれたのか。まさに私たちがノルディックと呼んでいるトールワイト系の白人ですね。で、それが8000年前に生まれたと。そして人間の持つ目の色や皮膚の色というのは多様性に富んでいていろんな種類があると。で、まあ、なぜ、いつそうした特性を持つようになったかを調べれば古代の人間の謎が解けると。まあ背が高くて白い皮膚を持っていると。で、そうした人種はヨーロッパ大陸で作られたことは分かっていると。で、それについてハーバード大学のですね、研究チームが調べてみましたら、大変、まあ、興味深いで言いますか、驚くべき事実が分かったんですね。つまり、白人の歴史は8000年しかないんですね。で、それまでは黒い皮膚を持っていたと思われると。が、しかし、白い皮膚を特徴づける遺伝子が、たった8000年以内に、現れたということなんですね。まあ進化というのは長い時間をかけてゆっくりと進むものなんですけども、こと白人に関して言えば、まあほんのまだ昨日おとといという時代にですね、まあ瞬間的に生まれて、そして
急速にヨーロッパに広がっていたということなんです。で、この研究チームは、多くのサンプルを集めて、そして遺伝子の、構造を調べたということなんでしょうね。で、今までの定説によればですね、4万年前にアフリカ大陸からヨーロッパに人間が渡っていてですね、そして、進化を重ねて現在の白人になったと。で、8500年前にはどうだったかというと、まだ皮膚が黒かったというわけですよね。そして、白人のように白くなったのは、紫外線を受けて、ビタミン D の、生成をですね、効率よくするためであるとか、いろんな説明が今まで私も聞いてますけども、実際には、どうかというとそうではなくてですね、今から8000年前に、いわゆる白人種の、原型と言いますかね、が生まれて、それが急速に広まっていったと。で、5800年までは、そのままだったと、特に急速に進んでいったということなんですね。で、7700年前のスウェーデン人の遺体から発見されていると。ブロンド、白い皮膚とブロンドの髪ですね。考えてみれば、本当にありえないことなんですね。こう、遠慮がちに言っていますか。論文の方は書いていますけどもね。で、白い皮膚は日光の少ない地方では、優位であったということは役に立ったわけですね。それなりにね。太陽光線をたくさん吸収できるようにね。で、また、ビタミン D の吸収が、関係している。ということは、それは前から言われてますけどもね。で、牛乳というものについて、8000年前のヨーロッパ人は牛乳を飲んでいなかったと。で、ビタミン D の問題が絡んでくるわけです。で、ビタミン D を合成するために、皮膚というものが、ある種の役割をしていると。で、その代わりに、それでそうでなければ牛乳というものがあるんだけども、牛乳の今度は消化という問題も出てくるわけですよね。紫外線を効果的に吸収するために色の薄い肌が。ってことになってきますと、これは、なんて言いますか。8000年とか1万年とかそんなレベルの問題ではなくて、もっと長いその進化の過程というものを踏まなければならないわけです。それが8000年前に突然、まさに突然ですね。白人種というのがヨーロッパで生まれて、それが一気に広がって、現在の白人種を作ったと。背が高くね。髪の毛がブロンドで目が青いと。そういった特性を持つようになったというわけです。で、これスペインでも、これ見つかった話をしているわけですけども、この論文によればですね、その、青い目のヨーロッパ人、最初のヨーロッパ人だったそうですね。それは6000年前だと。で、現在の白人というのは1万年前に黒海の周辺に住んでいた人間たちの間で起きたというふうに、言われてるんだけども、普通、ここにも書いてありますように、こうした自然選択というのはゆっくりと進むもんであるけども、このヨーロッパ人種というのは、そうした常識を、覆してですね、急速に広がっていったということなんです。こういうふうに、遠慮がちに書いてありますけども、私はその向こうでですね、人間の英知を超えたって言いますか、人間をはるかに超えた知的の能力のある、エイリアンですわね。が、そうした操作をしたと聞いても、私は驚きません。というような可能性を秘めた論文であるということですよね。そうとは言ってませんけどもね。で、もう一度その神々の世界を見ていただきたいんですけども、こうした神々に今までの流れですよね。レプタリアンという種族がですね、人間を支配していた。で、そこへ、ノルディック、いわゆる私たちが北欧系と呼んでる、ある人種がやってきて、そして地球の、って言いますか、人間の歴史の中に混入してきたと。そういうふうに考えられなくもないっていうことなんですよね。遠慮がちに言えばですよ。そしてそれがギリシャ神話として、ギリシャの彫刻として表現されたと。しかしそれはたかだかですね、8000年から、長くて見てですよ、1万年だというわけです。
で結論ということになります。白人種というような人種について考察を加えるということはですね、現在のアメリカでもタブーになっているようです。それはともかくとしてですね、事実として白人種はいつ、どのようにしてこの地球上に現れたかという点についてはですね、大きな謎に包まれているということになります。一つヒント、その謎を解くヒントとしてはですね、冒頭で紹介しましたフェルナンド・コルマンのこの絵があるのではないでしょうか。で、これはカインとアワンを描いた絵ということになりますが、その中にこのような、場違いなという言い方は適切ではないかもしれませんけども、このような白人種を思わせる、女性がですね、一人描かれているというわけです。つまりこの絵をですね、そのまま解釈すると、プロメテウスによってカインは作られた、そしてその時同時に白人種も作られたということになるのではないでしょうか。その時期はですね、現在から8000年から約1万年前ということになります。またそのように考えるとですね、この絵の解釈もできるということになりますし、白人種がいつですね、この地球上に混入してきたかというその謎も解けるということになります。科学的な考察と神話的な考察、なおかつこうしたひょっとしたらひょっとして神が直接人間に残した絵画というメッセージによってもですね、合同して裏付けられるということになるのかもしれません。Thank you.